こちらお姫様の岩なんだそうです。向かって右側が顔になっていてポニーテールをしている姿です。スラッとした姿が想像できますね。台北から車で1時間ほどのところにある野流地質公園です。全長1700メートルの岬で1000万年にも及ぶ地殻運動や海水の浸食でできた様々な形の岩が並んでいます。こちらは豚の足。こちらはモーさん何やってるの？ピアノ弾いてます。聞こえますか？列ができるほど人気の岩もあります。一番人気のクイーンズヘッドです。風化によっていずれは首が折れてしまうと言われています。こちらは何だと思いますか？正解はメロンパン。亀という人もいるかもしれません。どちらも正解。いろんなものに見えてくるのも楽しみの一つ。こちらは何だと思いますか？こちら犬に見えませんか？そしてこちらも犬に見えます。犬同士がキスしてるような岩です。こんなショットも撮れます。